杯のお運びでありがたく御礼申し上げます。近頃スナックですとか、あるいはバークラブなんてところに出かけるってえと、大概の店になんかリズムボックスなんてのがあって、あるいはギターが置いてあったりして、マイクがありまして、どこ行ってもみんなあの歌を歌わせるようになりました。あれは良くない傾向ですね。もう人のつまらない歌までギリ立てして聞かなくちゃならない。またしつこい人になるってえと、一旦マイクを握るってえとなかなか話さない人がいますね。もういい加減にしてもらいたいと思うんですけども、それでも隣のテーブルの人だったりなんかするってえと、やはり手前どもの方も芸人ですから、そこは世辞というものが必要だと思うから、おい一曲終わるたんびにパーッと拍手などしたりなんかするね。それならまだいいんですが、今度はあんたも歌いなさいよってマイクを持ってこられるのに困るんですね。しょうがないから、その場を収めるために一曲なんか自分の覚えている歌を歌ったりなんかする。おーいいまあまあもう一曲あんたのこと言われるね。しばらくやっているってえと、これまた不思議なもんで大変に気持ちの良くなってくるもんです。今まで迷惑だなと思っていたのも忘れて、自分が人に迷惑をかけるというようなことになったりして、あれもどうかなと思いますが、まあ大体なんかこう芸事といいますか、歌なんてものはことにそうですね、なんかこう稽古をするってえと、それを人に聞かせたくなるという、そういう気持ちはわからないでもないです。よくあの銭湯なんかでのど自慢の方が、歌を歌ったりなんかしてますね。何や節をうなるなんてんね。でやはりちょいと照れくさいんでしょうか、洗い場の方はこう見ておりませんね。流しの方はみんな羽目板の方へ向かってね、なんてんでうなってる。そうするとまあみんなそれを黙って聞いてるんですが、すっかり洗っちゃった人はみんな出ちゃったのに気がつかない。それでも一人で歌ってるね。でやっと終わって、そーっとどんな具合かなと思ってふっと後ろ振り返ってみるってと、誰もいないんで本人一人でだれてたりなんかしてますが、不思議なもんです。明治大正の頃に義太夫というものが大変に盛んだったそうで、一時ものすごく流行ったんだそうですね。でこの義太夫を習うというのは大体が旦那方、まあ職人やなんかはあんまり義太夫というものは習わないもんだそうで、寄席の方なんかでも俗に垂れ義太なんて言いまして、女義太夫、ご婦人がこの肩衣をつけて花かんざしかなんか刺して剣台へ捕まってこう義太夫を語るてんですが、これがまた何とも言えなく良かったそうですね。もう恋をこう腹の底から振り絞ってくるんですから、色の白いところにこう赤みが刺してくる。でもこの目を細めたりなんかして顔をこう微妙に動かすってえと、何とも言えなく色気があって、学生さんなんぞ夢中で通ったもんだそうですね。もう自分のひいきの太夫が次の席へ掛け持ちだなんて時には、その太夫の乗っている人力車を後ろから押したりなんかしてね、大変な騒ぎだったそうですよ。ねえ、どうする連なんていうのがいて、いいところに来るってえと、どうするどうするどうする、どうしたって大きなお世話なんですよ。ああもう大変な人気です。ですから旦那方も一つお稽古をしようというんで、一時期その義太夫の師匠が随分忙しくなったそうですね。まあ旦那方ですから師匠のところに出かけてってよろしくお願いしますってんで教わるというんじゃない、大概まあ自分の家へ来てもらう、出稽古をしてもらうというやつですね。だから教えようという師匠の方も、この旦那をみっちり仕込んで立派な一人前の太夫にしようなんて了見はないね。どうやったって素人なんだから、今から稽古したってうまくなるわけはないね。でもこの人を一人抱えておくってえと随分台所が楽だってんでね、もうおまんまの種ですから、ああもう悪いことは言わない、もう褒めてばっかり。まあ本当に旦那の声というものは何てんでしょうね、まあ脇じゃ聞かれませんですよ。何とも言えない不思議な声で、褒めようがないから不思議だなって。だんだんすっかりその気になる、一月に5、6段上げちまうなんという大変なもんですね。でまあ何段か上げるってえと、今言った通り今度は人に聞かせたくなるね。やっぱりこの目上の者にはちょいと聞かせられませんから、自分の友達ですとかあるいは親類の者を集めて、そこでちょいと会を催そうなんてことになってくる。これ一度でもってみんな懲りちゃう、二度と参りません、ね、いくら誘ってもみんなもう遠慮がないから、やだやなんてんで来ない。でしょうがないからってんで自分の家作に住まっている田中に聞かせようという、あ田中にしてみるってえと相手が地主ですから、無限に断るわけにはいかない、大変なことですね。これが度重なってくるんですから、これはもう恐ろしい話で、おいおい誰かいないのかい、おい、うん、あ、佐良吉か、こっち入んな、どうしたい、茂蔵はまだ帰らないかい、え、まだ帰ってまいりません、ああそうか、帰ってきたらすぐにここへ来るように言いなさいよ、な、支度は万事してあるか、え、
その時になってあれを忘れました、これをしておきませんでしたなんてことのないようにな、うん、万事してありますね、うん、料理人は来てますか、来てる、ああそうか、あ、それからあの菓子は届いたか、ああよしよし、師匠は、え、2階にもういらしてる、うん、じゃああのな、後でそう言っとくれ、え、いつもよか調子を負けてくださいとね、ああいつもほど声は出ませんから、うん、そう言ってきなさいよね、どうもお昼に食べたね、あのおかずがちょいと辛かった、うん、口入れてね、ピリッときたから、おやいいかなと思ってたらやっぱりいけない、うん、ねえ、私の今夜は義太夫の会だというのはみんな知ってるんだからね、周りの者は少しは気を使ってくれなくちゃいけないの、ね、喉を使うもんにはあの辛みが大敵なんだからな、うん、いいからな、あの湯は沸いてるかい、たっぷり沸かしてきなさいよ、ね、あ、お湯というものはいろいろ使いますよ、お茶を出したりお酒のおかんをするんだとかな、いろいろと使いますから、それからな、あ、生卵とな、さらしを持ってきときなさい、え、怪我人が出たんですか、そうじゃないよ、教えてやるから覚えておきなさい、義太夫というものはね、他の音曲とは違ってな、腹の底から声を出す、いいね、生卵を飲んでおくってえと声に弾みがつく、え、さらしを腹に巻いて語るってえと腹に力が入るってえやつだ、よく覚えておきな、こういうことはな、から座布団は新しいやつだよ、え、ずっとあの、え、お客席の方に並べましたが、並べなくちゃいけないよ、よくお前たち武将をして隅にこう積んでおくってえとな、いらしたお客様がめいめいにその布団を持って、え、皆さん遠慮してざーっと後ろの方に下がっちまうね、前が空いてるってのはやりにくいもんなんだな、だから、うん、もうずっと前のところにこう並べといてな、え、来たお客様の順に順にどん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 座ってってもらう、分かったな、うん、それからね、子供連れで来たらね、子供はお前かお清が預かんなさいね、で店の方へ連れてって遊んでてやんなよね、子供に義太夫が分かるわけがないんだよ、それを平気でまた連れてくる、その無神経というかな、ああそれを無理に聞かせようとするから子供がわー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 泣いたりするね、ああそのまま話してやりゃ駆けずり回るしね、うるさくてしょうがないんだ、子供はいけませんよね、からね、大人でもね、芸の分からないやつは入れちゃいけないね、止め子が来たら断んなさいよ、あんな嫌なやつはないよ、この間上床で会ったんだよ、旦那のうちでもって義太夫の会を催すそうですね、ああちょくちょくやってるよ、お話に伺いますって言うとお料理が出てお酒が出るそうですね、ああそれは出ますよ、お土産はありますかってこういうか、うん、それはな余分にこしらえるから折り詰めて持って帰ったらいいだもん、福引きはないんですかってからお前来なくていいって言ったね、ああいうね嫌なやつはないよね、だから止め子が来たらあれ断っとくれ、いいかい、うん、それからね、来たお客様ね、客席へまずどんどんあの案内をしておくれ、いいかい、ここはいけませんよ、ここに入れちゃいけないよ、ここは私の楽屋だからね、楽屋にね客を入れるというのはどうも素人じみていけないからな、うん、みんなあのお客席の方へ、うん、それからね、来たお客様にねよく言ってもらいたいんだがね、静かに聞いてもらいたいね、それはね声を出すのは構いません、聞いていてあんまりいいんでもう感に耐え思わず知らず出せ出せという声が出る、これは構わないけれどもね、うん、なんだか知らないがなんか目の前にある料理のことについて隣のもんとねボソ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 話をしているんで死後は慎んでもらいたいとそう言っといてくれ、いいかい、うん、それからね咳、え、うん、くしゃみ、こういうことはねできるだけやめてもらいたいね、それはね出るもんですから仕方がありませんよ、だけどねどうせ出るんでもなんかもう少し抑えてなるべく静かにやってもらいたい、うん、そういうことはよく言っとかないとね、うん、瞬きは構いません瞬きや息をしちゃいけないってことは言えないんだからこっちにね、うん、分かったな、うん、何、うん、しげぞうが帰ってきた、ああそうか、ああ、あらららこっち入りな、どん旦那遅くなりました、すいません、いやいやなかったね、まあまあまあ、どうした、回ってくれたか、一軒残らず回ってまいりました、ああそうかやっぱりお前でなくちゃいけないね、こないだの時にはね定吉やったんだ、子供なんてのはしょうがないもんだよ、二三軒忘れてきたうちがあってな、あとでそのうちからまあ大変な苦情だ、何だって教えていただけないんですか、手前どもが気に入らないんですか、私たちはこのね、家作にいるというのはね旦那の義太夫を伺いたいがためなんですか責められて弱ったんだ、うん、ああ残らず回ってくれたか、あそうかで、皆さんお見えになるか、それがあの来られないうちもあるんでございます、そりゃそうだよね、皆さんいろいろと用があるからな、そりゃ仕方がない、村田の隠居のところ行ってくれたか、え、井の一番に参りまして、そうか、よし、あの隠居を忘れるってえと大変な騒ぎだよ、じゃあ喜んだろ、それらも大変に喜びまして、ところがね伺ってみましたところね、うん、床に伏せってらっしゃるんですよ、それからご隠居どうなすったんですったらね、五六日前から風邪をひいてどうも熱が触らないんで弱ってるってんね、何を言ってるんですよ、今夜旦那の義太夫の会ですよったら、そうかい、じゃあ一つ義太夫の少しも聞いて元気づけなくちゃいけないなんてんでさーっと一旦起き上がって
ったんですがね、よっぽど熱があると見えましてね、フラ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 ってよろけたんでね、いやこれはとても伺えないやね、帰って迷惑になるといけない、まして私は年を取っているんだから大事を取って今夜は寝ていいよ、旦那に悔しいとそう言ってくれとこう言ってました。ほら悔しいだろうな、この前の時も忘れられてな、一度逃してるんだからそら悔しかろうね。じゃああのな、後でお前手すきになったらね、うん、あの料理場にそう言ってな、一折こしらえてもらってそれ持ってすぐに行ってやんなね、で気を落とすことはないと、二三日経ったら私の方から出向いてって枕元でみっちり語ってやるからいいかいね、いやそのぐらいのこと言ってやらないってえとね、ああいう好きなのはね、まして年を取ってるだろ、あこれで聞けないなと思ってえとがっかりしてぽっくり行くこともあるね、うん、ああかわいそうにな、そうかい、金物屋はどうした、金物屋さんはね、何ですか、今日はあの無人なんだそうでございますね、旦那の義太夫の会なんですよったら、そうかいかな、悔しいな、ぜひとも伺いたいんだけど初回もらいという約束なんだそうで、ですからどうしても自分が行かないって言うと義理が悪いから、今夜はね残念だが伺えないって、こう言ってました。うん、そうかい、うん、提灯屋はどうして、提灯屋さんはね明日にしてくれないかってこう言ってるんですよ。ああダメだ、そうなんだ、だから言ってやったんだ、もうちゃんと支度ができてんですから明日というわけには参りません、ぜひとも今夜でございます、おいでいただきたいったらご覧なさいってから見たら大変な提灯の数、伺いましたところ開業式の提灯を受け負ったんだそうです、ほおずき提灯を混ぜて、三足五十ばかりこしらえなくちゃいけないってんね、明日の朝までに収めるんだってんでね、もうおかみさんまで手の先を真っ赤にして大変でございます、ですからそういうわけで今夜伺えないとこう言ってまして、うん、魚屋魚金さんのところはですね、おかみさんが臨月でございましてね、今朝から虫がかぶっておりまして、いつ飛び出すかわからないとね、旦那の義太夫を聞きに行っている留守に、もし子供でも生まれたしね、あとで親類から何を言われるかわかんないから、誠に悔しいけれども今夜うちにいるってそう言ってました。豆腐屋は、豆腐屋さんはね、これはあの何なんです、お得意さんから年会のね、ことでもってあの生揚げとがんもどきをね、5足ずつ頼まれたってんですよ、大きなその年会なんですな、でもっても大変な騒ぎです、見ていて驚きました、旦那の前ですがね、生揚げはどうってことないんです、あんなものはね豆腐の水を切ってねこうやって揚げちゃえばいいんですから、ところがあのがんもどきです、あの中にはいろいろと入りますから、ごぼうですとか人参ね、からねごまね、それからハス、からチソの実、このチソの実厄介なんでございます、旦那の前ですが、時期である時はよろしいんでございます、ない時にはね漬物屋から買ってまいりまして、でこのまんま使うってえと塩辛くていけないんで一旦塩出しをしてそれから使いますから、ですからどうしてもね油おいおいちょ何誰ががんもどきの製造法を聞いてるんだよ、来るのか来ないのかと聞いてんだよ、そういうようなわけで、来られないんだそうで、早くそう言いなさい、ん余計なことを言うよお前はな、吉田のせがれはどうした、吉田さんの坊ちゃんは商用で横浜へ参りましてね、何ですか今夜遅くなるんで向こうへ泊まるんだそうでございます、うんだね教えてやってんだよ、飽きないというものはねいつまでもグズグズしてちゃいけないってんだ、用を済ましたらすぐに帰ってこなくちゃいけないね、本当にお袋がいるだろ、おっかさんおっかさんはいけません、どうして、もう今年とにかく89ですからね、いくら義太夫の会だと言っても何を言ってんだか分かんない、うつろな目で私をじーっと見たまんま、とてもダメです、年は取りたくねえもんだな、そうかい、頭、頭はね、帰りに表で会ったんで、頭今夜旦那の義太夫の会ですよったら、そいつは悔しいなって言うから、何ですか今夜何かあるんですかって言ったら、いや今夜じゃないんだけども成田の工事のことでもってごたごたがあって明日一番でもって成田に立たなくちゃいけない、一番ってえと5時でございます、でもうとにかくね、頭が顔出さないってえと収まらないってんですよ、でこれからいろいろと支度をしてね、でもし旦那の義太夫を聞きに行っててあんまり面白いからついつい遅くなってね、で朝は起き損なって一番に乗れなかった日にはこれは大変だとね、何しろ神事だからね、おろそかにはできない、それは旦那も偉いには違いないが不動様にはかなわないなんてこんなこと言うそうかい、そうすると一体誰が来る、ですからあの誰というのは来ないんだから、だからお前さん初めに何て言いました、来られないところがありますとそう言ったよね、来られないところがありますというのはこっちのうちが来られてこっちのうちが来られない、これが来られないところがありますという、じゃあお前まるっきり来られないんじゃ誰も、まあ早く言えば遅く言ったってそうですよ、本当にしょうがないね、せっかく支度しちゃったんだよ、私だって語る気になってんだ、よしじゃあこうしよう、
あのね、今夜ね、あの店の門に聞かせますよ。え？店の門に。旦那、それはいけません、それは。いえ、なぜってね、旦那の義太夫を奉公人に聞かせるなんてのは、そりゃ贅沢なもんですよ。そう甘やかしちゃいけませんよ、そりゃ。お前はまた少し厳しすぎるんだよ。だな、まあ、そんなこと言わないで、たまにはいいじゃないか、聞かせてやっとくれよ。ね、うん、ねえ、普段から一生懸命みんな働いてんだ、そういう楽しみがなくちゃバカバカしくて働けませんよ。ね、うん、のべつじゃない、たまのことだからいいじゃないか。そういえばさっきからみんな姿見せないんだ。番頭さんどうしたい？番頭さんはね、今朝私に、今夜なんかあるのかいって言うから、旦那の義太夫の会ですよったら、そうかい、それじゃあ私はお得意回りをしようってんでお出かけになる。未だにお帰りがないんだ。そういうやつだよ。私の会だと分かったらずっとうちにいていろいろと指図をすりゃいいじゃねえかな。うん、富蔵はどうしたい？富蔵さんはね、先期でございます。もう腰が痛んでしょうがないってんですよ。でも今からもうちょっと温まって、でよく寝るってんでね。で、もう伏せっております、ね、しょうがないね、あいつはね、具合が悪くっちゃ。文吉は、文吉本はね、中耳炎なんでございます。もうすっかりなんかこう痛んじゃってまして、そばを到来いただけでもって頭にガンガン響くってんだから、そばへ来てなんか喋んないでくれってこう言ってんのね。ね、そばへ来て喋んないでくれと言ってるぐらいですから、はあ、旦那のあのよく通る声でもってうわーっとやられたしにはもうそら持ちません。そうか、三蔵はどうした？三蔵は眼病なんでございます。そうかい。眼病ってのはお前目が悪いんじゃないか。さいどうだね。眼病というのは目が悪いんだね。胃病と申しますのは胃が悪いんだね。脳病、余計なことを言うんじゃない。目が悪いんだったら構えしないよね。芝居じゃないんだ、見るわけじゃないんだよ。義太夫というものは聞くもんですからね。うん、差し支えない。それがそうだよ。それがね、旦那ね、こんなことを言ってはね、お世辞に聞こえるかもしれませんが、旦那の義太夫というものはことのほかお上手でございますから、悲しいところへ来ると一人でに涙が出てきます。で、その目には涙が出るのが一番いけない。だから医者が言うには、どうか泣かないでくださいよと、そう言われてきたんだと。だから泣けないんです、あの男は。厄介な病だね、どうも。しょうがないな、そりゃな。金蔵はどうした？金蔵は字が出てうなっております。あいつはよく字になるな。でも昨日は平気な顔して歩いてたじゃね。昨日はよかったね。休む前にね、よっしゃいいんですよ、好きなもんですから、わさび漬けにね、唐辛子をいっぱいかけて、それを魚にしていっぱいやったんね。それだけならよかったんね。一緒に相手をしていたゴンスケとね、酔った勢いでもって相撲を取ってガーッと力入れた途端にペッと寝ちゃった。間抜けなことをするじゃないか、本当にいい大人がバカなことをして。ゴンスケはじゃあ丈夫。そのゴンスケが、これが不思議なことに、鬼のかくらんと申しますか、腹を下しましてね、俺が何を食べたって当たらないやつだよ。それなんでござんすがね、5日ばかり前にね、お清丼がね、捨て忘れたね、豆腐の煮つけをね、食べまして、みんなが吉だってのに、いや大丈夫だってんでね、それでもって一杯やって、今朝になったら立ちどころダーッて、もう朝からはばかり、いまだに通い詰めでございますから、うんかい、しょうがないね。そう、お清といえば、お清はどうした？おかみさんとご一緒でございます。あ、そういえばうちのやつは早くから見えないが、どうした？おかみさんはね、朝私に、うちの人が嬉しそうな顔しているけれども、なんかあるのかしら今夜ってから、いつもの義太夫の会ですよったら、そう、それじゃあ私は坊を連れて2、3日里方へ参りました。で、その時にそばでお清どんがその話を聞いてまして、どうかおかみさん、私も一緒についてってくださいすがるようにしてついてったんだからな。そうか、みんなどこが悪い、そこが悪いっていろんなことを言ってね。ひげぞう、お前はどこが悪い？いや、そら、さあどこが悪いなんて言うな。私はだって旦那、今あっちこっちずっと駆けずり回っていいよ。それはご苦労さん、それはご苦労さんだが、どこが悪いと聞いてるんだよ。どこがというような、じゃあないんですけども、まあそのねえ、まあ何の因果か、丈夫で、何の因果という丈夫に越したことはありません。そうか、分かったよ。じゃあお前一人は丈夫だな。よっ、
それは丈夫には違いないんです。丈夫ですが、旦那の前ですが、私には一人の年老いた母親がおります。なんだ、おっかさんがいちゃ義太夫は聞けないのか。そういうわけじゃないんですが、その母親が大変にこの私を頼りにしておりまして、私の身にもしものことがございます。なんだ、じゃあ義太夫を聞くってえともしものことになるのか。そうじゃない。わかりましたよ。伺いましょう。こうなら私もね、覚悟を決めましたよ。私が伺えばそれでことは済むんですから。世の中いつの時代だって犠牲者というものは出るんです。逃げ隠れはいたしません。私も日本男児ですから、たっぷりお語りなさい。どっから語るんですか。肩から語るんですか。好きなとこから語って。泣いてやらバカ。いいよ、よしな。なんだい、冗談じゃない。分かった分かった、分かりましたよ。みんな何です、どっかへ隠れてんだろ。うん、そんなことは分かりますよ。ねえ、みんなね、私のね、義太夫というものがね、聞きたくないからそうして仮病を使う。ねえ、うん。からあの、田中だってみんなそうだ。な、うん。今やっと分かりました。皆さん、私の義太夫は聞きたくない。ねえ、うん。そうに違いないよ。なんだい、私の方から花から語ろうって言ったんじゃない。なん田中のもんでも何でも、たまには旦那の義太夫を聞かないってえと虫が収まらないとか何とか言うから、私がそんなら、じゃあ私がやりましょうということになって、で初めてこういうような会というものができるんですね。えほら、なんだいみんなしていろんなことを言ってる。 あのな、金物屋ね、何あれ、いつ行ったってなんじゃないか。無人だ無人だって、無人ばっかりやってやる。金物屋やめてね、無人の会社でもこさえた方がいいよ。今にそんなことすら、あいつはで不正をしてね、世間様を騒がせるに決まってるんだな。うん、それからね、あれだい、あの魚屋のかみさん、のべつはらんでるよ、式にはらんでますよ。泥棒猫だ、まったく。それから頭が来たらそう言っとくれよ。いつだって暮れになるってえとぼんやりした顔して入ってくるんだ。どうしたんだい、こっちの方から聞いてやるよ。頭、懐都合が悪いんじゃないかい。実は仕込みの金が。そうかよ、だったらいいよ。いくらいるんだ。あ、そうか、じゃあ持ってきな。二つ返事だ、私は貸してやってるよ。証文一枚取ったことはない、利息一文取ったことはない。冗談じゃねえよ。そんなに不動様が大事だったら、今度から懐が寂しくなったら不動様へ行って金を借りたらいい。そう言ってやってくれな。冗談じゃないよ、本当。それからね、お前今これからすぐにずっと飛んでってみんなにそう言ってきなさいね。明日のね12時をもって、速やかに棚を明け渡してもらいたい。何が乱暴、乱暴なことはないんだよ。いつ何時でもお入り用の説には速やかにお明け渡しをいたしますという一冊が入ってるんだな。本当に冗談言っちゃいけません。いや別に何をするってわけじゃないよ。だけど義太夫の情のわからないようなそういうもんに私はね棚を貸しとくわけにはいかないね。だからね、お前たちみんなそうだよ。私のところにいればね、下手な義太夫の一つもたまには聞かなくちゃならないね。だから暇を出すから、いいか、みんな明日出てきなさいよ。だから師匠にはな、模様替えになりましたから、すぐにお引き取り願いな。料理人も返しな。料理なんぞ売っちゃっちゃい、剣太なんぞ叩き潰せ、おらん寝るから、なんてんで旦那もう湯気を出して大変な騒ぎですな。このまんまじゃ収まらないから、なんとかしなくちゃいけないというんで、長いってみんなに話をする。まあ棚立てを食わされるよりはそれじゃ、一つみんなでもって聞いた方がよかろうてんでね、しょうがないって渋々やってまいりまして、ちょいとお待ちをね、今私がちょいと旦那にスイッチしますけど、大丈夫ね。旦那、旦那、なんだい、うるさいよ。まあ私は寝るんだ。いや、そのちょっとお話は、なんだい、今、皆さんお長屋の方なんですが、お揃いでお見えになりまして、会いたくありません。帰ってもらってください。会うことはないよ。何を言ってんの。棚立てだと聞いたら慌てて詫びを入れに来た。それが食ったらしい。帰ってもらいな。いえ、それはそうでないんだ。義太夫をぜひとも聞きたいからと言って皆さんおいでになってる。で、だからそれが世辞だというのね。棚立てと聞いたからそういうこと言うんでしょ。本当は聞きたくないんだ、分かってますよ。だからね、そういう人に聞かせるわけにいかない。
だからみんな断って帰ってもらいなさい。いえ、それがですね、まだ私は何にも話をしてない、これから向こうへ飛んでって話をしようかなと思っている前に皆さんいらっしゃった。何ですって言ったら、議題を聞きたくなったんで来たんで、すぐにやってもらいましょうってこう言うから、旦那は急に、語りたくないって言ってますよって言ったら、冗談言っちゃいけない、どうしても聞きたいんだって、向こうからそう言って、棚立てのことは皆さん聞いてない。おかしいじゃん。それじゃなぜ花知らせにやった時に素直に伺いますと来ない。みんないろんなこと言って断ったじゃん、ね、それなんだね。で、私もそのことを言ったん、ね、そしたらね、皆さん一旦お断りをしたようなもんの、どうしてもその義太夫のことが頭にこびりついているもんですから、豆腐屋さんなんぞはがんもどきを上げ損なったりね、提灯屋さんは張り損なったりなんかして、これじゃあ仕事の墓がいかないから、思い切って義太夫を聞いて気持ちをさっぱりさしといて、いい気持ちで仕事にかかれば墓がいくだろうと、みんながそういうふうな考えになったんで、今慌ててやってきたんだと、どうしても義太夫を語ってもらいたいこう言ってるんですよ。そんなこと言ったってそれはダメですよ。冗談言っちゃいけません。芸なんてものはね、こっちがやろう、向こうが聞こう、同じ気持ちになって一つパッと出来上がるもんなん、ね、さっきまだ私はその気でいたん、その気持ちをそがれたん、ね、今さらとてもそのね、これから義太夫を語ろう、口先で歌えるもんじゃない、腹の底から歌うもんなん、ね、気持ちを本当にそうなんなきゃできないんだからね。やっぱじゃあ断んなさい、やっぱり断んなさい、いえ、どうしても聞かないうちは帰らないというんで、表でみんな座り込んで動かない。みんなそりゃ困る、困るんですよね、お願いしますよね、だから旦那こうしてくださいな、ね、ほんの少しでいいんですよ、触りんところちょっと聞かしてね、でちょっとお返しになったらどうです。やるからにはたっぷりやらなきゃ。それはちょっとなんてな、それは失礼に当たる。2、3日経ったらとかなんとか言って、どうしてもかい、今すぐ聞きたいっての。あったね、どうもね。みんな好きだね。おう、はい、わかりました、よしよし、じゃあやりましょう。そうですか、ありがとうございます、よし、じゃあな、すぐにな、支度をしてもらうよ、料理人はどうした、まだいる、あ、じゃあ止めておくれ、師匠にまた模様替えになりました、帰った、どうして返したの、返せって、おいそういう、今すぐに迎えに行きなさい、いいか、誰でもいいから言っとくれ、いいかい、三味線もちゃんと持ってくるんだよ、それからね、料理はどうしたい、捨ててないだろうな、皆さんでいただいて、おいおい、みんなで食べちゃダメだよ、もうすぐに言わさせなさい、いいかい、それからな、剣台踏み潰さないだろうね、まさか、大丈夫です、あ、そう、なんだ、みんな片付ける段となるってえと早いんだよ、ね、そういうのはいろいろと変わってくるんだから、少し間を置きなさいね、じゃあ私もすぐ支度しなくちゃいけない、あ、じゃあどんどんな、お客様案内しなさいよ、分かったな、すぐにやるから、いいかい、どうご苦労さん、ご苦労さん、そっち もう一つ詰めて、まあこっちいらっしゃい、しょうがないよ、ね、順二点だからさ、ね、あ、どうもな、ご苦労さん、はい、あ、どうもありがとう、どうもありがとう、行きました、そっちお膳は、向こうはまだ行ってない、後ろの方はみんなお膳行きました、あ、そう、はい、ごめん、どうお互いにバカな5歳な、本当ですよね。しかしね、まあこのお料理があるからね、なんとかの我慢ができるんです、ね、贅沢なもんですよこれ、仕出し屋から来たわけじゃないんですよ、料理人が入ってるね、ですからこの天ぷらでもなんでもまだあったかい、揚げたてですからうまいですよ、早速ですからね、これいただきましょうね、これね、贅沢なもんですから、やっとわかりましたね、うまいから、どうもありがとう、私はね、とにかくとりあえず酔っちゃわないことには、ね、これはもうとても我慢ができませんから、あなたもやった方がいい、ああそうですか、なるほどね、そうですな、少し酔っといた方が楽かもしれません、何です、なんかそっちで騒いでます、何、今日はミス打ちでこれが上がんないの、ミスさんどうして、新しい片犬が間に合わないから、ミス打ち、へえ、そうかい、仕立て屋にいくらかやりたいね、みんなで、まあこれありがたい、だいぶ違いますよミス打ちですとね、本当だ、声がぶつかるからね、いくらか弱まりますからね、
あなたどうぞ、え、一つ行きませんか、え、甘いもの、あ、そうですかね、下戸は気の毒だな、こういう時にはね、うん、羊羹じゃ酔えませんよね、うん、うん、しかし考えてみるってと、これでね、あの義太夫がなきゃいいんですよ。さあね、まあ贅沢は言えませんよ、うん、だけどね、いい旦那ですからね、どうしてね、あの旦那義太夫を語るかと思いますよ。田中の面倒見はいいしね、ああみんな世話になってます、もう何一つね、いくら田中を貯めたからったって、ね、嫌な顔一つしないでしょ、ね、こっちは困ってる時にちょいと相談に伺えばすぐ何とかしてくる、あんないい旦那ありませんね。なぜあの義太夫を語るかです。それはね、下手なら我慢して聞けるんですよ。下手はもちろん下手なんです。それに加えたあの声なんです。ね。あの声でみんなね、煩うからいけない。二三日本当に煩いますよ。ね、まともに食らうと。本当ですよ。うん。あそこにいるあの、吉田のおばあさん。あの方。あの前の人の背中にピタッとくっついてうずくまってますよ。ね。あのおばあさんね、今年89になる。耳も何にも聞こえない。そのおばあさんがこの旦那の義太夫となるってえとぼーっとしちゃうんですよ。生きてんだか死んでんだか分かんないでしょ。というのがこの前の時にですよ、ね、あのおばあさん一番前に出していて耳が遠いから、でみんな後ろの方に下がって頭を下げてたの、ね、旦那は夢中になって語ったって聞こえないから平気な顔してこうやってやってたの、そうしたらね、忘れもしない33元堂胸の由来、チアリーかかってきて旦那がうわーってんで声を振り絞った、ね、なんかの加減でおばあさんに聞こえたんだよ。おばあさんあーって後ろに聞こえた。ああそれから医者を呼んできてね、大変な騒ぎでしたよ。もう本当にね、あみんな悩まされてんですからね、うん、ここの奉公人だってそうだよ、吉兵衛さんってご存知、吉兵衛、そうそう、あの吉兵衛さん、あの番頭さん、いい番頭さんだって、あの番頭さんだってそうですよね、うん、あの旦那の義太夫のために人生が狂っちゃった。そうですかね。ある時ね、旦那に呼ばれてその座敷にスッと入ってったの。そしたら旦那が目の前に剣台を置いて、本を広げて目がつり上がってるから、旦那あなた何をなさるんですって言ったの。何をするとは知れてるじゃない。俺は今急に義太夫を語りたくなったんだから、いいか、店の者をみんなここに集めなさい。バカなことは言っちゃいけません。今旦那店は大変に忙しい時ですから、そんなことはできません、ね、でも俺はどうしても語りたい。それじゃあ仕方がありません、私が一人で伺いましょう。どうだい、あの義太夫にね、一人で立ち向かったんですよ。ねえ、いい度胸だよ。その代わり旦那一段よかいけませんよ。よし分かった、一段でもうやめよ。一段ってよし旦那じゃないよあの人ね、うん、まあ夢中になっちゃった、語り出したら二段三段となってくるってえとさ、近い距離でまともに食らってんだからたまんないよ。ああ吉兵衛さんはね、もう体はブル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 震えてくるね、顔がこう引きつっちゃう、油汗が出てくる、ああもうこれまでだと、命には変えられないから旦那勘弁してくれって二枚パーッと逃げるってえとね、旦那が剣台を持って待てー追っかけながら義太夫を語ったんだよね。しょうがないから吉兵衛さんは蔵の中に入っちゃったのね、戸を閉めて中から鍵をかっちゃった。さあ蔵の周りを旦那は剣台を持ったまんま、うーんってんで回ってた。そのうちに蔵の窓に気がついたんだね。はしごを持ってきてそこへかけて上へ上がって窓から蔵の中に義太夫を語り込んだんだよ。あの狭い蔵の中にあの義太夫が渦を巻いてんだよ。中にいる吉兵衛さんは七千抜刀の苦しみだよ。その苦しであの人は書き浮きを書いて逃げちゃったの。あっ始まったよ、始まりました。みんな頭上げちゃいけないよ、頭下げて、頭下げて、まともに当たるって一頃ですよ。ああひどい、ああすごいね。どうです、どうですじゃないよ。本当にね、こういう時に私はね、上戸の方は羨ましいな。あーひどいやだな、もうあーひどいひどい、あーまずいな。そんなこと言わないで少しは褒めてやんなさい。褒めようがないでしょ、どこ褒めるんですよ。本当に冗談じゃないよ。まい羊羹、羊羹褒めるんじゃないよ。あらどうするどうする、ララララなんてんでみんなやけですな。ああそのうちに旦那無我夢中でもって五六段立て続けに語って、さあ一息ついてずっと前気がつくってえと、やに静かになっているから缶に耐えて聞いているんだろうと思って、ミスを開けてひっとこう見るってえと、みんなゴロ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 、ラララララ、やめてください師匠、よござんす。へえ、なんだいこれは。おい皆さん起きてくださいよ。おいほら番頭、おいどうするどうする、何がどうするだ、もう終わった義太夫は。はあ惜しい、何を言ってやる、
いいかい、起きなさい、しっかりしなさい。皆さんが眠気がさしたらお前がね、お茶を入れ替えてね、皆さんにこうずっとね起きててもらわなきゃいけない、お前そういう務めですよ。え、それが先に寝るやつがあるかい。いえ、一番後で寝ましてなおいけないよ。いいですか皆さん、うちは宿屋じゃないよ。え、帰ってください。あなた方には呆れました。なんというものわからない人だね、義太夫というものはいいですか。昔の名人上手と言われた方がね、一生懸命苦心に苦心を重ねて筆を取ったもんです。いいですか。本を強みにしただけでも涙が出てくるんですよ。そこへ勘にも私が節をつけてるんだよ。誰だい節がつくだけ情けないってな。それは私はうまくないよ。そうです、なんだそうです。だから私はお足は取ってません。え、これでお足を取ら泥棒だ、誰だいなんか言うの。言うことがあったら前へ出てきて言ってください。本当に。え、冗談。誰だ、泣いてんな。さらくしじゃねえ。え、こっち行きな、こっち行きな。何泣いてんだよ。悲しゅうございます。何悲しい。おお、こっち行きな、こっち行きな。番頭さんご覧なさい。え、こんな小さな子供でさえ義太夫を聞いて勘に耐えて悲しいと言ってるんだ。え、いい年をしやがってグーグー寝てやがってバカ野郎。ははそうか、いや偉いな。うん、どこんとこだ。え、何がそんなに悲しかった。うん、なんだお前が悲しがる。ああそうか、桜宗五郎の子別れか。うん、そんなんじゃないんです、そんなんじゃない。違うか。うん、お仙台藩まばたきばかり。そんなんじゃない、そんなんじゃない。一体どこがこんなに悲しかったんだよ。あそこなんでござん。あそこ、あそこってのは私が今義太夫を語ってた床じゃない。あそこは私の寝床なんでございます。